こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はハワイ語の動詞について考えてみたいと思います。例えば、カニカマヌヌイ。この文頭のカニが動詞なんですけれども、音を立てるとか、この場合はカマヌ、鳥が主語なので、鳴くと訳していいと思うんですけれども、カマヌヌイ、大きな鳥が鳴くと。そんな意味合いになります。こんな風に動作を表す言葉動詞は文頭に来る。そしてその主語が後ろに続くという。これがハワイ語の基本の語順になります。そして実はこの文章の中にもう一つ動詞と呼ばれる言葉が含まれているんですね。このぬいです。この文章ではがマヌの後ろに続いていて、鳥が大きい鳥が大きい状態である。鳥が大きいということを表す説明の言葉、修飾語として使われているんですけれども、この言葉が後ろではなくて前に来ると役割が変わってくるんですね。次の例文を見ていただきたいと思います。ぬいかまぬ。先ほどはかまぬの後ろにあったぬいが文頭に来ました。こんな風に文頭に来ると述語になるんですね。ぬい、大きいではなくて大きい状態であることを表す述語になっています。このぬいは文法用語では状態動詞と呼ばれたりします。なんか難しい言い方だなという印象があるかもしれないんですけれども、どういう状態であるかを表す動詞ということです。なぜこれが動詞と言われるか。英語だと B 動詞が使われるところがつなぎの言葉がなくて、述語動詞と並ぶだけで文章が出来上がるという、いわばこのぬいというつなぎの言葉がなくて、ぬいというこの大きいという言葉に B 動詞の役割もあるというところで状態動詞と呼ばれるんですね。日本語で言うと鳥は大きいと、わとかがとかつなぎの言葉が使われるところなんですけれども、ハワイ語はそれがないと、そういう特徴があるんですね。このつなぎの言葉がないというところでもう一つセットで覚えていただきたいなと思うことがあります。不定冠詞への使い方ですね。例文を見ていただきたいと思います。先ほどまで見ていただいた例文ではかまぬと定冠詞かが使われていたんですけれども、この文章では不定冠詞へが使われています。まぬぬいけいや、これは大きな鳥ですと訳される文章なんですね。まぬぬい、まのぬいは大きな鳥ですけれども、それに不定冠詞がついていて大きな鳥と訳したいところなんですけれども、こんな風に文頭にあるということは述語なんですね。大きな鳥ですと述語として訳さないといけないんですね。そしてその述語の後ろにある敬也が主語です。これは大きな鳥ですと、そういう意味合いになるんですけれども、これというのは目の前にあるもので、会話文なんかだと何のことを言ってるか分かる場合はこの主語が省略されたりもします。命令でも何のこと言ってるのか分かる場合はこの敬意は省略されてへまんぬいと言われる場合もあると思うんですけれども、そういう場合でもへで始まっているということは説明文、何かを説明している言葉だなということが
いうことを意識して訳さないと何が話題になっているのかが分からなくなるので注意したいところなんですね。この主語が省略されるっていうところ、そして定冠詞か形にせよ不定冠詞へにせよ、冠詞というのは名詞の前につくので後ろに続く言葉は名詞なんだなということが分かるんですけれども、への場合は単に名詞であるということを記しているのではなくて、その部分が述語になっている説明文なんだな、何かを説明しようとしてるんだなということをぜひ意識していただきたいと思います。メリアムためのハワイ語ミニ講座終わります。